尖った店を探せ。パチンコ日本シリーズが進化した本当がパチンコ楽しさと価値観をお伝えするチャンネルです。はい、どうも皆さんこんにちは。今度春菜でございます。はいはい、というわけでですね、今日はですね、以前動画でもお伝えしたのですが、お店選び、どういうお店に行けばいいのかと、そういうテーマで以前お話ししました。はい、で今日は、まあ、さらにね、その中でも少しお話ししたんですが、さらにお店選びどうしたらいいのか、尖った店に行こうよ、尖った店を探そうよと、はい、そういうテーマでお話をさせていただきたいと思います。でまず尖った店とは何ぞやということなんですけど、まあ、尖った店ね、まあ柱が尖ってるとかそういうイメージはありますよね、当然ね。はい、尖った店、どういうお店かと言いますと、回収するときはしっかり回収をする、還元するときはお客さんにしっかり還元する、還元する日だとしても台によってはしっかり還元してるんだけど、台によっては還元する日であってもしっかり回収してると、そういうお店ですね。はい、まあ、要するに、まあ、メリハリがあるお店に行こうよ、探そうよと、そういうことでございます。特にね、このメリハリなんですけど、スロットの場合はいくらまあメリハリがあるといえども、まあ言うてもさ、あの打ってみないとわからないじゃないですか。打ってみないと、まあ、もう あこれだよ、設定6だなとかってわからないじゃないですか。ただパチンコにおいてはもう釘を見ればね、まあ、設定付きパチンコとかちょっとまだありますけど、それを除いて釘を見ればもう答えが出てるんですよ。もう答えが出て、あ、大体これくらい回るなと。で、実際打ってみて、あとはミサ作業の確認みたいな。あ、実際こんくらいだったな。回してみて、あ、ちょっと足んなかったな。でも思ったよりちょっと回ってるなみたいなね、感じなんですけど、まあ、言うても確認作業なんですよね、打ってみればね。今年のね、まあ僕が YouTube でもお話ししましたけど、クビソナのアマデジですね。設定6の台で6800円の期待時給の台をつかみました。はい、あ、で僕は先日同じ店ですよ、同じ店で北斗8と、寝台の北斗8ね、こうやってらしい気がないやつ、期待時給4600円の台をつかみました。はい、まあ、この期待時給4600円っていうのは、あの持ち玉比率 100% って考えて、あと U タイム突入するっていう、もう残り時間少なかったら当然ね、あの U タイム突入しない時間だったら下がっちゃうんであれですけど、 U タイム突入するって計算したら4600円ですね。まあ、当然もう U タイムね、もう終えない、届かない時間でもガチ回ししたマジで、それでも十分機械時給あるからね、はい、あの台を掴みました。同じ店です。ただね、僕ね、まあ掴みましたけど、この店でまあその日以外でも、ちょっと画像出していただきましょうかね、釘をね。はい、他の台でも、まあ、お宝レベルの台を掴んでます。例えば乗り物娘とか北斗無双319ねとか、義父堂々とか、あと蓮のアマデジ、エウレカのアマデジ、源さんのアマデジとかで、頻繁にね、時給3000円を超すような台を掴んでます。ただこれが僕が毎日行って毎回拾えているのかと、毎回掴めているのかといったら、そんなことは決してないんですよね。まあ僕が行ってるこのお店、間違いなくもう頑張ってるお店だと思います。はい、ただ還元率、回収率が他のお店と比べてそんなに差があるのって言ったら、頑張ってるけど正直そこまで長期的に見たら差はないかと思います。はい、だってね、やっぱりね、もうずっと還元なんかしたら、それはお店が潰れてやっていけませんので、じゃあなぜできるのかと、なぜできるのかと言いますと、やっぱりね、回収するときはしっかり回収する、で還元するときはしっかり還元する、しかもその還元するのも全部の台に還元するんじゃなくて、ごくごく一部、まあ日によって何パーセントかパーセンテージ変わるけど、大体 5% ぐらいの台をガッ積み上げるから還元ができる。バワー。そうなんです、この店はね、決して悪い意味じゃないですよ、決して悪い意味ではない。はい、回収するときはしっかり回収をする、還元するときはしっかり還元をする、超メリハリ店舗なんです。優待向きも、全部基本的にはもうラムクイ、オールラムクイですね。はい、だからこそ
開けれる台はしっかり開けてくれる究極のメリハリ調整をしてくれるお店なんです。パチプロはね、別にね、普段からもずっと高回転台、北東武装24回回るような台をお店に置いてくれる店を別に求めてませんよ。そんなの無理に決まってるんですから。ただこのメリハリ調整があればあるほどやっぱりパチプロはその店のことを好きになりますね。ただね、まあパチプロはって言ってますけど、こういうね調整をしたらね、一般のパチプロじゃない一般のお客さんもね、まあ、話題になってくると思いますので、どうか全国のホールさん、こういう調整お願いします。こういう調整お願いします。あ、もう回収するときはしっかり回収してください。それでいいです。納得です。ただ還元するときしっかり還元してほしいです。あ、先日僕ね、まあ大体分かっちゃうかもしれないですけど、10周年の店に行ったんですよ。僕の家の近所に10周年のね、そこの釘ね、動いたことない。もう10回ぐらい入ってるけど動いたことない。さすがに10周年の時は釘動くだろうとちょっと期待しつつ行ったら一切動かなかった。いつ開くねんって、10周年で開けなかったらいつ開くねんっていう、あ、一生開けないような店もあります。僕もね、福岡に感じますが、ほぼ釘が動かない店は全体のね7割ぐらいかな。あ、福岡は7割ぐらいで、3割ぐらいが釘をしっかり開けたり閉めたりしてくれる店かなっていう印象です。まあ僕のね今日紹介した店はまあ超レア中のレアですね。まあ僕福岡ね、3割ぐらいの釘がちゃんと開け閉めしてますよって今少しお話しましたけど、これもねかなり割合高いと思う。僕がね、まあ都道府県、全国、まあ、全国って言ってもまあ全てじゃないですけど、まあ、都道府県回りました。旅打ちしました。他の都道府県だと、大体、まあ、9割はあんまり釘動かない。で、1割の店はメリハリ調整するお店。うん、そういう印象ですね。ただね、やっぱりね、1割はしっかりメリハリのある調整してくるお店もあると思いますのでね。もしかしたらもう、10割いじりませんよなんていう地域もあるかもしれない。厳しいかもしれない。はい。ただね、その1割をね探す行動をしていただきたいなと。自分の足でしっかりチェックして、自分の目で見て、またはね仲間と連絡取り合って、こういう調整してるんだなって共有したりとかして、なんとかねいい台を見つけていただけたらなと。まあ、僕みたいな、ね、今日紹介したお店、極端すぎるお店は、まあ、そう全国でもないと思いますけど、まあ、なるべくそういう店を探して、なんとかまあ皆さんね、収支上がっていただけたら大変嬉しいなと思います。はい、以上でございます。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。